こんにちは。こんにちは。はい、こんにちは。というわけで歩いて歩いてなんじゃらほいです。よろしくお願いします。お願いします。はい、というわけで今日は今新横浜に来てます。はい、はい、というわけでじゃあお名前どうぞ。私ですか。はい、そうですね、もう肉まんの美味しい季節になりましたね。なんじゃそら。肉まんの美味しい季節。はい、歩くの大好き、安粕です。さすがに今の意味不明だから普通に言って安粕ですって。安粕です。はいはいはい、こんにちは。はい、こんにちは。はい、ギター奏者の小田博之です、はい、よろしくお願いします。お久しぶりでございます。お久しぶりです。お願いします。はい、はい、こんにちは。はい、ギター奏者の土屋秀樹です。はい、よろしくお願いします。あの先日、はい、池袋の、はい、あのピーズバーでした。はい、はい、そこで取材した時に、はい、ギタリストさんでございます。はい、はい、今回2回目です。2回目です。はい、というわけで今日はあのギタリスト3人で、あの鶴見川を歩いていきたいと思います。はい、はい、誰かします。はい、頑張ってください。そこを歩いていきたいと思います。はい、はい、では行きましょう。はい、はい、まだ30代だよね。30、もうすぐ4になります。あ、ほんと。そうなんですか。すごい安数なんですか。はい、なんすか。自分この間しそじに突入しました。しそじしそじっていうの。わかんないですけど。見えないですよね、でもね。見えないですね。まあ、とりあえず、前回ですね、歩いてシリーズはね、ちょうど小田さんだったんですよ。はいはいはい。で、このルートを小田さんが歩き終わって、はい、次回のゲストを探してる時に土屋さんがトーク面白そうだから決まったんですけど、はい、ゲストに、はい、ちょうどじゃあ、家が近そうな、エリアが近そうな、はい、あ、小田さんこの辺だったなと思ってね、はいはい、お誘いしたら、こちら、面識があったらしいですね、お二人。そうなんですね。はい、10年以上前ですかね。ねえ、はい、あるスタジオで、うん、はい、まあ、セッションなんかをなんか定期的にやってたところだったんですけど、はいはい、そこで土屋さんがセッションホストみたいなことやっていて、あ、はい、なるほどね、参加してみたいな、はいはいはい、そうそうそう、そんなんで知り合いというかね、若かったよね。どれぐらい前ですか。いや、でも10年くらい前だよね。そうですね、はい、ね、そうなんです、はい、でも本当にジャズセッションでまだジャズのことを全然知らない時に僕は、うん、本当飛び込んだもんだ。はいはい、結構ね、結構コワコワ弾いてましたね。なるほどね。そうか。いや、でも本当歩くシリーズで、その前回小田さんが劇団の方と塩見さんっていう、はい、今の相方さんと出てて3人で歩いて、何気にその自分らの名前がボロッと出てきて、そうそうそう、すごい嬉しかったですよね。そう、えらい嬉しかったらしいですよ。ああいうの本当に嬉しいです。なんか僕と塩見さんは、安粕さんのファンなんです。いや、で僕その当時、今もちょっと辞めちゃったんですけども、はい、FM でね、ラジオをやっていて、もうぜひね、ゲストに来てほしかったんですけどね。あ、もう終わっちゃったんですか。聞いた。あ、本当ですか。うん、あれ、お宅なんとか思った。本当ですか。なんかクリスマスソングなんかやってたのか聞いたんだけど、ね、あ、じゃあ、去年の今頃なのかな。かな、はいはい、そうなんですよ。あら、終わっちゃったんですね。今その番組自体は終わっちゃったんですけど、はいはい、またね、違う形でやりたいなと思ってるんですけどね。ほら、ライブのお客さんが結構いっぱいいますね。すごいですね。今日は何があるんでしょう。土屋さんじゃないですか。いや、小田オンステージ。オンステージ。なんでしょうね。いや、なんかそう、ね、ラジオもやってらっしゃって、で、自分らのこともなんか歩きながら話してくれたんで、その後も小田さんの動画とか見て、いや、こんなすごい人にちょっと褒められちゃったよみたいな感じですごくないですか。すげえ嬉しくなりました。何みんな褒め合いしてるんですか。小田で俺もじゃあ、でも楽しい。あの当時、特に、まあ、未だに思うことですけど、はい、セッション行くと、はい、コメントとか見ないじゃないですか。見ない見ない、ね、それがすごいな。レパートリーの数にびっくりしましたね。でも俺なんか少なくて、多分僕なんか師匠、はいはいはい、多分3000曲ぐらい覚えてる。あの人たちは何なんでしょうね。さあ、だいぶ静かになってきまして、しかもでも天気良くていいですね。そうです、いいですね。もうだいぶ歩き日和じゃないですか、はい、寒さに弱そうでしたけど土屋さんを。いや、だんだん復活して今ちょっと暑いです。そうでしょ、はい、この格好だと多分暑いですよ多分、はい、歩くとね、うん、日陰は寒いけど日向はわりかし、差が激しいですよね。鶴見川ね、来ましたね、鶴見川、ね、ちょうどいい季節かもしれないですね。ね、
ちょっと川が見えないですが、はい、そうですね、皆さんこうお弁当持ってきたり、うん、本持ってきたりしますが、うん、いいですね。また多摩川よりなんか自然に近い感じ。ああ、そうかもしれないですね。そうだ、こっちなんだけど、これ支流なんですよね、多分。え、本流こっちに分かれる、あっちにあったんですよ。これでちょうど分かれるところなんですよね。今ここでしょ。じゃあ鶴見川到着でございます。はい、到着でございます、はい、多分前回あの辺から行ったんですよね。その車道に戻ったんですよね。あの辺から来たんで。え、最初どこから歩いたんですか。最初あっちか。綱島。そうです、綱島です。綱島出身。綱島あっち。あ、そっかそっか。 それでここまで来たんですよ。なるほど。そうそうそう。鶴見川って源流どこなの。なんかその辺はあの後で僕は今日自宅帰ってネットで調べておきますよ、はい、源流はどこか。じゃあということで、はいはい、あのゲストとしては土屋さん初めてなんで、はい、小田さんは前回ね、いろいろ聞きましたし、はい、安和は普段からよく出てるので、はい、音楽話はよく聞いてるんですけど、はい、土屋さんは今日はまあ実質ゲストとしては初回なので、はいはい、土屋さんトークをまず、うん、俺トーク聞かせてくださいよ。ほら自己紹介、自己紹介。あのギターの土屋です、はい、ギタリストなんですね。はい、ギタリストです。ギタリスト、ギター以外はやらないですか。ギター以外は趣味で、はい、フルートをたまに吹きます。それマジですか。マジです。ギャグじゃなくて。小学校2年からやってて。あら、このこちらの妹さんがそのフルートなんですけど。あ、本当ですか。ユニットのフルートというユニット。じゃあ今度教えてもらえるんですか。いやー、ぜひ。あ、本当マジで今生徒募集中なんで。本当ですか。大募集中。フルートはね、ずっと中学、高校までやってたんだけど、うん、で中学の時に、例えばバンヘイデンとかレッド・テッペリとかでやって、それもうほとんどやんなくなっちゃって、うん、で、何だか知らないけど、今、枯葉とか弾いてるんですよ。なるほどね。時期的にいいですね、枯葉。時期的にね。そう。それで、あ、なんだろうね。あと、だから、まあ自分のバンドをね、いくつかやってて、うん、それはもう面白いジャズの、なるべく先端の方行くような感じにやってるんで、よかったら聞きに来てください。はい、こちらにこうテロップとか出たりします。ホームページの、うん、出ますよ、はい、お願いします、はい、こちらです。はい。それはジャズが基本なんですか。そう、俺のバンドは全部ジャズで、大体まあ 3人で、うん、サイバーモンクっていうバンドと、それはギタートリオで、あれもエレクトリックな音楽やってて、でもう一個はトライローグっていう、この間テクテクテレビで、はい、ライブあれをやった石川まなみさんと、はい、俺と、宮野由依さんっていうベテランのアルトサックスの3人でやっている、うん、もうなんかあんまり決め事もなく、はいはい、それはそれは面白いバンドなんで、うん、ぜひぜひどっかで見かけたら見に来てください。はい、こんな感じにもうちょっと喋っていいですか。全然 OK ですよ。あとですね、あ、ちょっと待ってくださいね。これ、はい、これはどう行けばいいと思います。この橋を渡りますか。渡りましょうか、うん、渡りたい感じ。そうですね、うん、この感じだ。これほら第三京浜の方向かう車だったら、うん、だとよくわかるよね、うん。で、そうそう、鶴見区で、うん、ギター教室やってますんで、はいはい、よかったら、最年少は高校生から、うん、83歳のおばあちゃんまで来てます。なるほど。で、1時間半で、やってますんで、よかったらぜひお願いします。はい、そんな感じかな。土屋さんは、はい、ジャズギタリストなんですか。そうです。ジャズだけ。あ、でも教えるのはもう何でも。何でも。はい。そうですね。ルーツはね、ドツェッペリンとかですね。そうですね。じゃあちょっとその土屋さんの音楽人生の始まりは。始まりはね、なんかうちの親父が結構音楽好きで、うん、うちになんか昔の渡辺貞夫さんのレコードとか、はいはい、マイルス、オスカー・ピーターソンなんかそういうレコードがあって、うん、結構聴いてたんですよ。はいはい。で、無理やりフルートをやらされて、うん、でそれがすごいですね、無理やりフルートって。そうそうそう。で、最初だからピアノやれって言われたんですけど、はいはい、小学生からするとピアノは女の子が弾くもんだとかいうのが変なイメージがあって、うん、で、じゃあフルートって言ったらもっと女の子だったみたいなね。でもフルートをこう進めるって結構いいとこの一
人じゃないですか。そうね、うん、もう長野県の土屋といえば土屋大財閥の嘘です至って普通の会社員の息子だったんですけど、うん、長野県、そうそう長野県上田市、はい、で、なんだっけ、うん、ああ、それでやっぱりね、なんかロックとかに行っちゃうわけでね、うん、それで、なんだろう、それで、うん、ずっとハードロックをやっていて、はいはい、ある時、ファンクに目覚めて、うん、で、そんな音楽やってるうちに、うん、アメリカの音楽学校に行きたいなと思って、うん、で大学を出てから2年ぐらい働いて、はい、でお金を貯めて、うん、アメリカの GIT っていう学校に行って、あら、はい、はい、で98年に戻ってきて、うん、それで今に至ると。おー、はい、でもかなりプロ志向でガチガチで来たんですね。そう、だからアメリカ行こうかなと思ったのはちょっとそういうところもあったんですけど、うん、でもね、行って戻ってきたからといって仕事があるわけでもなかったんですけどね、うん、で、割合だからジャズだと横のつながりがあるから、はいはい、それで徐々に増えていって、うん、学校じゃあジャズを習いに行ったんですか。そうですね、うん、そうそう、だからそのファンクやってる時にやっぱファンクとジャズは結構近いところにあるから、うん、だからそれでジャズも結構真面目に聴くようになって、はいはい、あ、こういうのやりたいなと思って、うん、で最初とにかくコピーしてみるところから始めるんだけど、うん、でやっぱ分かんないところも結構あったんで、はいはいはい、そういうのもちゃんと知りたいなと思って。なるほど、はい、行きました。へえ、勉強になりました、アメリカ行って。あ、勉強になりましたよ。うん、ね、カリフォルニアだったんですけど、はい、抜けるような青い空と、うん、で10ヶ月の、はい、美味しいハンバーガー、うん、その辺結構食べになりましたよ。音楽は音楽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 も結構なったかな。ライブなんかねすごい安かったから、で学生の ID があると半額とか500円くらいでチップとか泊まっていいのとか、すごい、うん、見に行って、まあね、よくあっちはそのライブハウスの文化みたいなのがすごい当たり前だから、そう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 、生演奏はどこでもやっててみたいなのはよく聞きますけど、そうなんですよ、うんうん、で帰国する前に向こうでも半年くらい俺ライブをやってて、うん、それで、うん、それで98年に帰国して、うん、それでなんか専門学校で教えたりしつつ、ああなるほどね、そうそう、でもそれはもう1年ぐらいで辞めちゃって、はいはいはい、で仕事を募集中いつまでたっても募集中いつまでたっても募集中、ね、講師としてのいやいや、まあ何でも何でも終わりですか、はい、そのそうですね、演奏、そう演奏の助っ人みたいな感じでも、うん、はい、へえ、なんかその辺にさ、うん、運動公園みたいなのがありますよね。なんかあるっぽいですね。そう、なんか子供とね、うん、高揚げをしに来たことが、あ、本当に何度かあって、へえ、こちらは新横浜大地ですね、うん、であちらがその日産スタジアムね。だからあれでしょ、こういうのがない頃とか知ってるんでしょ皆さん、お二人は。日産スタジアムがないから。日産スタジアム、ちょうど僕が高校の時に建設中で、うん、高校が妙蓮寺だったんで、はい、であと友達が小作りに住んでたこともあって、結構建設中の何ができるんだろうみたいな、うん、はいはいはい、それはあった気がしますね。こんな大きなものが。そう、高校生の頃って何年ぐらい生理とかあるんですか。98年に、うん、卒業なんで、あ、じゃあ帰ってきただよね、うん、時に、そうそう、で俺が学生の頃はなかったのか、やっぱりそれなかったと思います。へえ、何もなかったと思います、多分だよね、こんな道がなかった。そうでしょうね、ま、周り的にもなんか何もない感じはしますよね。そうですよね、建設上ね。どうですか、最近の活動は順調なんですか。あ、俺ですか。はい、忙しかったり忙しくなかったり、まあでも、ね、今年は俺人の CD に2枚ぐらい参加して、はいはい、あとなんか映画のサントラなんかもやったんで、あら、結構形に残せるのがあって良かったと思います。そういうのを言わなくていいんですか、うん、そういうのをだから石川真奈美さんの、はい、ギターデュオの CD と、はい、あとね中村亜美さんって、はい、歌の人の
CD を、それは俺のバンドのサイバーモンクで全部伴奏してて、はいはい、それから映画は、うん、来年の春ごろ発表される、はい、平野浩二監督、はい、卵っていう、うん、あの映画のサントラを、うん、俺と歌の石川まなみさんと、永井智夫君というパーカッションの3人で、あの2日間で撮って、で今そのトレーラーは多分 YouTube で見れるんで、トレーラー、トレーラーなんていうの、あの宣伝の、予告編みたいな、そうそう予告編、はいはいはい、でそれを見ていただけるとなかなかね、もう映像も素晴らしいし、うん、それは映画公開になったら一般の人はどこで見れるんですかね。どう、あ、全然わかんないんです。どういう系の映画館なんですかね。インディーズ系とか。あ、インディーズ系じゃないですかね、多分、うん、なるほどね。あの和歌山県の、はい、ある町の主催で作ってる映画みたいで。あ、なるほどなるほど。でもなんか切なくなる感じのいい映画だと思います。なるほど、わかりました。はい、わかりました。お二人、土屋さんの音楽、はい、音楽関係の話、うん、なんかなかなかこういう話を聞けないので、うん、なんかね、はい、改めて親近感が湧くという。じゃあ今度は小田君の女関係の話でもあれ、まあよければ女関係喋ってもらってもいいですよ。結婚してたんだっけ。結婚してないです。あ、本当、はい、安和さんは、うん、してない、してない。それがいいと思います。そうですかね。その辺教えていただけたら。そうですね。土屋さんは結婚してるんですか。結婚して、はい、罰になりました。罰になりましたか、はい、あ、そうですね。なんか今さっき一回結婚してっていう話ありましたけど、はい、いや本当にね、フリーダムがいいよ。夜中に寂しくなるけど多分。罰1、罰1、子持ち、子持ち。ああ、で今は子供さんと一緒に住んでるんですか。いや、子供は前の神さんのところと一緒に住んでて。ああ、でたまに一緒に遊んだり。たまに。ああ、でも月に3回遊んでるんで、うん、まあまあいいかなと思って。全然河川敷の方に行けないんですけど、まだ歩道はない感じなんですかね。そうですね。いやいやいや、これね、下に降りてって、うん、そうそう、まあ、運動公園になってて、あの辺と河川敷行けますよ。どこから行けますかね。どっか降りるとこあるのかも。そうか、この辺その日産スタジアムに見に来る人にとっては重要な駐車場だから、こんな広いですかね。そうですね。で思いっきりガラガラだからね、うん、試合のある時だけとかイベントがある時だけ入るんでしょうね。そうそう、あとね、日曜日、土日なんかね、うん、すごいですか。すごい、あ、そこ本当テニスから何から全部できるみたいで。あ、すげえ広いな本当ね。そして ほぼ誰もいないという。いいっすね。何キロぐらいなんだろうこれ。じゃあ、土屋さん、はい、ここでいつも番組ではライブ映像とか流したりするので、はい、この間の石川さんの映像を流したいと思うんですよ、はい、土屋さんの演奏を、はい、じゃあ曲振りなんぞをしてもらえればと思う。はい、はい、石川まなみ、土屋秀樹、リオ、なんて言うんでしたっけこれ。ん、これかっこよくパッと決める。チェケラ。チェケラ。ちょっと恥ずかしいな。どうぞ。スーパースター、まあこの人たちはスーパースターですか。僕です。え、加藤さん、加藤さんスーパースターですね。これスーパーのスターです。スーパーモデルみたいなもんだね。カーペンターズがね歌って大ヒットした、これはレオン・ラッセルでしたっけね。Second show, your guitar, it sounds so sweet and clear, but you're not really here, it's just the radio. Don't you remember you told me you love me, baby?Baby, baby, baby.
見ましたよ。はい、どうでした？あれは楽しかったですね。あ、本当ですか。ちょっとお酒も入ってたし。そうですね。はい。はい、わかりました。じゃあ、そんな土屋さんでございますね。はい。はい。さあ、じゃあ行きましょうか。はい。いいっすね、ワンちゃんが。こんだけ広ければ楽しいでしょうね、ワンちゃん。もう、逃げ場がないですよね、もうね。話してもね。出会いました。妙齢の女性。犬を連れて散歩に来ています。はい。どうだ、ね、ナンパしてきてよ。いいですよ、ナンパ成功するなら。あ、世界的にさらされてるんだからね。そうね、ナンパってすごいことですよね。ね、俺やったこと、あの、やったことないんですよ。あの、こう、なんていうの、その切り口もわかんないし、うん、じゃあちょっとやっ、試しっていうのは、いや、やっぱビビリだっていうのがやっぱりね、あれですよ。普通できないでしょ。普通できないですよ。俺ある。僕はもないです。出してないからね。そうね。あ、そう、その辺のあれがないんですよ。きっとあの俺なんかが声かけちゃまずいんじゃないか。安数は気にしすぎ。もうね、俺はもうそこでもいいじゃないですか。そこでちょっともうね、あ、もう肝がられる。肝がられない。どっちかっていうとなんかこう、ロッカー風味な感じで、いや、なんかそ、まあ、一生懸命やってるんですけど、髪型とか、やっぱり、まあ、一生懸命やってるだけで、うん、実際もう一声もかけられないですよ。本当ですか。ダメなんですよ。ものすごい意識しすぎなんですよ。そうね、安川さん不思議なぐらい意識するよね、いろんなことを。しますね、うん、まあ、なんかこういうのって、いろいろカウンセリングとか受け始めたら、うん、もしかしたらいろんなこう幼少期の、なんかいろいろ、そうね、トラウマがいろいろあるかもしれないね。あるかもしれないね。でも髪型ブレないですよね、いつもね。まあまあ、そう。いつもこれ外れたり
いや、それはないですね。それ面白いですよね。そう、これを機会にね、俺いつも帽子かぶってるからさ、みんなにね、変な疑いをかけられてて、うん、ちょっといいですか。はい、どうぞ。ちゃんとあります。はい、はい。はい、スカズは昔どうだったんですか。すごい遠かった。ね、絶対もう俺はそんな匂いを感じたんです。感じました。鳥がいっぱいいる。いや、もう荒、ね、なんか荒の大変で、綺麗ですね。うん、で、終わってからウェラの、なんだっけ、プレートメントがやってます。あそこまでですね。でも、自分が挑発時代っていうのは94年ぐらいから。94年ですね。96年だったんですよ。はい、まさに。あ、そうなんですか。はい、俺は92年ぐらいから。あ、そうなんですか。はい、そう、安和もっと論言すればいいんじゃないの。安和君、あの、もうね、彼はね、デスメタル好きなんですよ。うん、あの、T シャツも、今日はスリップロットかもしれないけど。アンスラックスとかじゃなくて、もっと後のね、最近の。そうですね。はい、まあ、デスメタルの人って論言が多いじゃないですか。はいはいはい。あ、でもね、あの、最近ね、そう、ハイブリッド系のデスメタルは、うん、あの、ハイブリッド系、スキンヘッドとかも。ああ、安和はどれが一番好きなの。いや、自分はロン毛、まあ、そういうビジュアル的な面で見ると、うん、まあ、ロン毛とかの方が合って、うん、まあ、自分はこういう髪型が自分で合ってると思ってやってるんですけど。ああ、そういうことね。すごいベストマッチですよ、ね。あ、そうです。本当に。そう、あの、いろいろ挑発時代もあって、うん、そのちょうど挑発時代だった頃って95年とかで、はいはいはい、わかる。もうヒゲも生やしてたんで、うん、もうちょうどそのオウム事件とかがあったところで、うん、はいはい、直接結構されました。なるほど。そう、俺もね、オウム事件があってヒゲ生やしてロン毛で茶色のコート着て田舎に帰った、うちの母さんが、うん、お父さんが泣くからさ、あの、お父さん帰ってくる前にヒゲだけでも剃ってとか言って言われたことがあった。なるほど、ね、結構やばかったのね、あの頃ね。うそうそう。しかし人がいないですね、ここね。すごい、すごい歩きやすいんですけど。歩きやすい。この幅で、この歩道の幅で全然誰も人歩いてないという。すごく気持ちいい。そう。さあ、じゃあ最近小田さんの活動はどうですか。僕はですね、はい、ずっと、あの東北の復興支援をやって、はいはい、女川の方ですか。女川町で出会った学校の先生が、うん、はい、石巻の学校に移ったということで。あ、なるほど。で、そのちっちゃい、まあ、敷地自体は大きいんですけど、はい、全校生徒は11人しかいない学校で、うん、でちょうど宝塚歌劇が100周年で、市政60周年、うん、で、あの、手塚治虫の記念館が20周年っていう、なんかそういうちょっと記念すべき宝塚市だった、はいはいはい、で、その宝塚市で、ラインダンスのギネス記録に挑戦っていう企画が、はいはい、ニュース見ましたよ、はい、で、その企画にその被災地の子どもたち全員を連れて行きたいと思って募金活動を始めたんですね。なるほど、うん、で、ようやくそれ叶いまして。なるほど。で、あっち行ったりこっち行ったりずっとしてたので、ましこう音楽活動っていうのが最近できてなかったんですね。ああ、なるほどね。なので、あの、これからちょっとずつちょっとずつまた復活させていこうと、思ってますけどね。なるほど。ないね、小田くん。そうなんです。で、まあ、なんか音楽してなくて、僕実は、うん、あの、2月に役者をやったりとか。はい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 。あの、舞台ですか。舞台ですね。そうですね、はいはい。ああ。三越劇場やつ。ある劇団があって、はい、その劇団手話劇団なんですよ、はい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 、で、みんな、あの、耳が聞こえる人と聞こえない人が混ざって、うん、ダンスとかしたりするんですけど、それの劇団が年に1回三越劇場で、うん、あの、お芝居やるんですね、はいはいはい、で、それにたまたま、あの、声かけていただいて、うん、で、相手役、主役の相手役をやって結婚する役を、うん、やったんですけど、そうなんです。それが2月にありました。まだ忙しいんですね。いや、忙しくはないんですよ、ね。あ、本当ですか。はい。だって、その、それこそ女川の話とかそういうのって、やっぱりその手続きだ、なんだかんだ、うんうん、挨拶だ、あそこに行って準備して打ち合わせしてみたいな、ブレード多くないですか。うん、あ、そうですね、うん。何かやるとね、いろいろと出てきますよね。うん。やっぱその相方の塩見さんがすごいよく頑張ってくれて、うん、で、本当今回はもう塩見さんがもう主になってやってくれたんで、僕自体はもう本当サポート的な存在で、あれ、ラインダンスはギネスになったんですよね。なりました。そうですよね。はいはいはい。え、そう。そうなんですよ。すごい。あの、一列に並ぶんでしたっけ。そうです。そうですよね。あの、2年前にニューヨークで2500人ぐらいがギネス記録だったんですけど、うん、4395人だったかな、うん、ちょっと定かじゃないですか、はいはい、みんな並んで同じ振り付けで
ギネス認定員っていうのが50人に1人あったりこういるんですね。失格者とかもいて、失格者というのは振り付け覚えてないとか、そういうこと覚えてないとか踊れないとか、線はみ出しちゃったとか。結構あれって厳しく見るの？厳しいんですよ、ね、らしいですよ。あれね、なんかすごい品種買う時あるんですって。厳しすぎて。そう、町おこしでなんかあれあるじゃないですか、うん、50m の海苔巻き作ってギネスに認定みたいなところで行くけど、あれはあれでちゃんと認定しないといけないから、うん、そのうわーやったギネスだーって時に認定の人が、うん、あこれとこれとこれがダメだからギネス却下ですってその場で言わないといけないから盛り下がるわ。そう、私がえーみたいな感じで、そうそう、もうそうなんだ。じゃあそれ認定されたってことはずいぶんしっかりしっかりやったんね。そうなんですよね。だからね、音とかも、うん、FM 宝塚から、うん、ラジオをこう置いて、はい、で一緒に音が鳴るように、うん、ああそうですよね、音でもずれますもんね。はいはい、200個モニター的なのもいっぱい、そうですそうです、200個以上モニター置いてみたいな。すごいでそれ。そうなんですよ、すごい。やっぱ川なんで河川敷でやったんで、うん、途中途切れちゃうんですね、うん、でそこはじゃあどうするかって言ったら、なんか自衛隊に声かけて、うわ足かけてくれませんかって言ったら、はいはい、OK 出たらしくて、いやーすごいで、大掛かりな、すごいですよね、すごいね。そう、それを提案したのが2年前、高校生だった女の子なんですね。へえ、なるほど。あれ、この右手にある橋は今作ってるんですかね、これ何なんでしょうね。私が説明しましょう。はい、あれはですね、はい、首都高の生麦のインターから、うん、第三京浜の江北インターまでつなげる道で、はい、ドレンチのすぐ近くにね、もう出口ができるんです。すごい便利なんですけどね。これ上下ってことですか。上下上下、多分どっちかが上りで。ああなるほどね。なるほど。でかいですね。でかいですよ。いつできるんだろうね。でも最近 の, 高速のやつって工事早くないですか。早いです。俺品川の辺にできたそのトンネルとかあるじゃないですか、うんうん、もうできたのって感じになったんですけど、あっという間に山手通りの、そうそうそう、高速がね地下繋がったじゃないですか、はいはい、あれ早かったですね。ねえ、あんなトンネルの工事だから、うん、長いかかるのかなと思ったらね、うん、なんかそのシールドマシンも性能が良くなったって話が聞きますよね。そうそうそう、今ねそのモグラみたいなのができたんです、うん、なんかこう一番前ででっかい車輪がこう前で回りながら削りながら後ろにもうその土をどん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 出していくから、そうそうそう、勝手に進んでいくみたいな。両側のこのコンクリートもね割にもうバーッと張れちゃうみたいな。そうですよね、